酒場。はい、どうも大勢秋葉でございます。いつもありがとうございます。ということで本日も、やっていこうと思いますけども、このチャンネルでは1960年代、70年代、80年代、90年代の音楽やアーティストを中心に、僕が誰からも頼まれてもないのに勝手に解説するといったチャンネルになっておりますので、ぜひお時間ある方は最後まで聞いていっていただければ幸いです。音楽酒場ということで、皆さんと、だらだらと、お酒を飲みながら、素敵な人生に寄り添える一曲というものをお届けするという、コンセプトでやっております。まあ、このラジオ配信では、一曲について、歌詞を中心とした、音楽の魅力に迫っていこうじゃないかという感じでいこうと思います。はい、ということでですね、本日は5月の19日でございましてね、東京は、ここ最近ずっと雨なんですね。まあほぼ雨ですね。洗濯物ができないんじゃないかというか、干せないじゃないかという感じで、すっごいね、もう梅雨もね、まだ梅雨入りなのかな、ちょっとわかんないですけどね。だとしたらすごい早いなってイメージありますけども、本当に最近気象がよくわからないって感じでございます。そしてですね、現在は、このチャンネルでは、ドラマの主題歌とか、そういったものをテーマに、お届けしているのですが、まあそういったウィークというか1週間だけね、ドラマ、にフォーカスした、1週間なんですけども、まあちょっと僕本日、ちょっとね、悲しいニュースが、入ってきました。まあそのドラマというものに、ものすごく、語るにはね、ドラマを語るにはこの人抜きでは、語れないんじゃないかという方がですね、お亡くなりになったということで、田村正和さん、がですね、本日、まあ、本日というか、いや、あの、以前にお亡くなりになったんですけど、今日ニュースで僕は知りましてね、非常に悲しく、なりました。本当に素晴らしい、まあ、それこそ、古畑任三郎さんとかもね、そういう、まあ、シリーズなんかでも有名ですし、まあ、本当にね、すごい、方が亡くなってしまってね、本当にどんよりした一日で、今日は僕はね、悲しかったなというふうに思います。まあ、本当にドラマには欠かせない存在ですよね。まあ、最近こう俳優さんとか、女優さんっていうのが、亡くなるというニュースがね、結構多いんじゃないかなというふうに思ってましてね、非常に悲しいなというふうに思います。そういうことでですね、本日はまあ雨ということもあり、そして、僕の、まあ、大好きな田村正和さんが、亡くなってしまったという、まあ、そういったこともあり、田村正和さんが、主演していた、ドラマの、関係する、今日は楽曲をご紹介したいと思います。今日は、Walking in the Rain でございます。時任三郎さんが、歌っている楽曲でございます。田村正和さんが、出演してます、子供が見ているでしょうの主題歌になっておりますので、最後までお付き合いください。大勢秋葉の音楽酒場。はい、ということで本日ご紹介する楽曲は、Walking in the Rain でございます。時任三郎さんでございます。まあ、田村正和さんが、まあ、出演してます、子供が見てるでしょの、主題歌でございます。1985年ですね。実際にこのドラマも1985年でございます。この楽曲は、まあ、知ってる方も多いと思いますけども、浜田省吾さんが、作られた、楽曲になっております。自身で、セルフカバーなんかもしております。路地裏の少年の、12インチ、シングル、として、まあ、そのカップリングとしてですね、Walking in the Rain という楽曲が、入っていたりします。そしてですね、それ以外にも、まあ、ライブバージョンのね、J-Boy のライブバージョンの、カップリングなんかとしても、まあ、収録されております。で、まあ、この楽曲は、時任三郎さんが、まあね、普段は、まあ、フォーカスされるというふうに思うんですけども、まあ、浜田省吾さんも、まあ、作ってるしカバーもしてるよということでございます。まあ、1985年ですからね、80年代のまあドラマの、テーマには、すごくいい題材なのかなというふうに思うんですけども、まあ、このチャンネルではまあドラマの内容とはあまり触れないというかね、まあ、音楽一曲だけについて、語るという感じです。だからドラマの内容とあまり紐づけることはしないんですけども、まあね、本当に僕の、大好きな、まあ、楽曲でございます。で、まあ、Walking in the Rain ってすごくね、今雨の時期なんでね、すごく皆さんの日常にもすごく寄り添えるようなね、楽曲なんじゃないかなというふうに思います。実際にですね、まあ、浜田省吾さんがね、
まあ、作ったという、まあ、その経緯でですね、あの実際にですね、あの時藤さんがね、浜田さんの、まあ、ところにね、なんかあの浜田さんのところというか浜田さんがですね、時藤三郎さんのところに、まあ、デモテープなんか送ってね、こう一発でこれ気に入ってね、これ曲にしようってなったらしいんですよね。まあ、時藤三郎さんもまあ普通にミュージシャンとしてもすごいですし、まあ、俳優としてもねすごい活躍されておりますけども、まあ、本当にこの楽曲、まあ、皆さんの心の中にすごく今、刺さるような楽曲になっているんじゃないのかなというふうに思います。まあ、本当にね、まあ、僕もこのねウォーキングザレイムすごく好きで、それこそあのね、アメリカの、まあ、大衆的な音楽というかね、雨に歌えばとか、BJ トーマスの、レインドあのー、なんだっけ、レインドップ レインドロップスフォールインマイヘッドでしたっけ、あの楽曲なんかにもちょっと似ていてね、こう雨というものをこうちょっと歓迎してるというか、肯定的にちょっと、はしゃいでるような、まあ、そんな情景が浮かぶような楽曲になっております。まあ、この後ね歌詞の方は、解説というか、考察、共有していこうとは思いますけども、まあ、本当に僕の大好きな、ウォーキングインザレインでございます。まあ、浜松バージョンもすごくいいですね、やっぱね。僕も、浜松は何回も、題材には知ってますけども、まあ、本当浜松バージョンもすごくいいんですけども、まあ、この時藤三郎さんのね、まあ、オリジナルバージョンっていうんですかね、まあ、これもすごくいい楽曲です。いいなんかアレンジもいいしね、ちょっと可愛らしい感じがあったりして、音楽性としてもちょっと洋楽な感じ、結構ねその当時やっぱりこう音楽をね、まあ、英語歌詞をね入れるっていうのも、まあ、徐々に出てきたような時期でね、結構英語歌詞をメインとするっていうのも、ね、日本人がね、なのですごく、流行りというかそういったところもね結構、あったんじゃないのかなというふうに思います。それでは歌詞を、読み解いていこうと思います。大瀬秋葉の音楽酒場。はい、ということで歌詞の、解説、この歌詞の解説では、僕の視点で、あくまでも僕の視点でいろんな、ね、視点があると思います、解釈あると思いますけども、僕の、視点だということで、ご了承ください。では、読み上げていこうと思います。まず最初の歌詞ですね、I'm just walking in the rain、口笛吹きながら襟を立ててずぶ濡れで、I'm just walking in the rain、 I'm just walking in the rain、 立ち止まりなぜかと尋ねてもわからない、ということでございます。私は今雨の中を歩いているところだということですね。 I'm just walking in the rain、 おそらくそういう意味だと思いますけど、まあ、まあ、雨の中を歩いている、口笛吹きながら襟を立ててずぶ濡れで、まあ、結局この人は傘を差してない、この歌の主人公は傘を差していない、そしてなんか口笛吹きながら襟を立てて、非常に、愉快ですよね、この、歌詞に出てくる主人公というのは雨の中を歩いていて非常に愉快な、情景というのがなんかね、見えます。そして、立ち止まりなぜかと尋ねてもわからない、愉快だけどもきっとこの主人公には何か、悲しい出来事なのか悩みなのかわからないけども何かがあったわけですよね。でその理由とか原因っていうのを自分なりに自問自答しているでもわからないっていうね、そして次の歌詞、I'm just walking in the rain、 どこか日の当たる場所を探したけれど今も見つからない、そう、 I'm walking in the rain、 I'm just walking in the rain、何もかも遠ざかるという歌詞になっておりますけども、ここもねすごくいいですよね、どこか日の当たる場所を探したけど今も見つからない、まあ、よくね雨とかっていうのは、それこそなんだろうね、悲しみ涙とかね、そういったものの象徴になりますよね。そして晴れ渡る状況っていうのは、心が穏やかで心がすごくすっきりしていて希望に満ちている、まあ、ポジティブな状況ですよね。だから雨っていうのはネガティブで、晴れっていうのがポジティブっていうのが一般的な、認識ですけども、まあ探したけれど見つからないって言ってるぐらいだからこの人は晴れを探してるわけですよね。要は、ポジティブになれるようなところを探してる、まあ、自分の人生とか自分の今の悩み のことをですね解決してくれるというか、なんか、払拭させてくれるような場所を探しているんですよね。雨の中、今は僕は今雨の中を歩いている、で今も見つからないという状況ですね、そして何もかも遠ざかる、まあ、希望もきっとあったんでしょうが、まあ、雨の中を歩いていると、まあ、徐々にねそういった希望から遠ざかっていってしまうというような歌詞かなというふうに思います。そして、続いての歌詞ですね、
時々誰かの、ぬくもり、慰められて泣きたくなるけれど、But I'm walking in the rain、I'm just walking in the rain、一人きりさいつだってということで、時々誰かのぬくもり、慰められて泣きたくなるという状況、なんだろうな、僕なんかもよくこう一人とか好きで、結構ね、うん、なんだろうね、一人でどっか行ったりとかするんですけども、やっぱり自分の中でも、たまには誰かのぬくもりっていうのを欲してるし、一人が好きだと言ったり強がっている割に、人のことが恋しくなる、まあそれが人間なんだろうなというふうに思います。でも結局ね、まあ一人好きりさいつだってという主人公のこうちょっと悲しみが吐露されてるような感じですよね。まあここまでのとりあえず歌詞で、ちょっとねどんな、感じかなというふうに僕は思うんですけども、まあ僕はまず、そもそも雨というものに対して非常に、この歌詞とはまた裏腹になるんですけどが、なるんですが、ポジティブな感情を抱いてるんですね。雨っていうのが結構僕は好きなんですよ。濡れるとかそういったこう物理的な、弊害っていうのはもちろん嫌ですけど、この雨が降ってる状況っていうのは結構好きなんですよね。例えばなんか雨が降ってるとこう日常の景色っていうのがちょっとですね神秘的に見える部分があるというか、普段目にもくれないような部分というか、例えば、雨に濡れている花とか、雨が、ポツンポツンと当たって、まあ屋根のね、ところに当たって奏でる音とか、まあそういうなんか日常に目もくれないような部分っていうのが非常にこう輝いて見えるというかね、輝くというよりかはなんかちょっとプラスアルファ付加価値がつけられて見えるとかね、そういう部分が僕はすごく雨の魅力だと自分で思っています。そしてなんかこう雨っていうものが降ってる状況の中で一日家にいるとか、何か建物の中で外の雨の情景を見ているとなんか自分が守られてるというかね、そういうちょっと優しさに包まれるという、そんな感覚をね僕はね、覚えてしまうんですね。でまあそんなことはどうでもよくて、この歌詞はまずそもそも何を伝えたいのかって僕なりに咀嚼したところ、人生の中で雨の日もあれば晴れの日もある、それは当たり前で、いいこともあれば悪いこともある、で雨が降っているから無理やり晴れというものを待ち望んだり、晴れというものにしようというそういうちょっとあがくのではなくて、雨は雨なりに、自分の中で愉快に、過ごせる状況を見つけるってことですね。だから雨が降っているからというその事象に対して悩むのではなく、じゃあ雨が降ってるなら口笛吹いて雨の中を歩いてやろう、雨が降ってるからこそしか見れない景色があるんじゃないか、だから雨の中を歩いているからこそそこから、なんか見えてきたりとか、それこそ晴れていた時の、まあ、人生がいいことがあった時のあの時の感謝とか優しさっていうものが、今僕は雨が降ってる景色の中にいるからこそ輝いて見えるとか、だから雨っていうものは結果的には全てが悪者というか悪い状況ではなくて、雨が降ってるからこそしか見れないそういった状況を楽しむとか、改めて認識する意識する、まあ、そういったものに使えばきっと雨というものも、ポジティブに変わっていくよっていう、まあ、そういうメッセージだと思うんです。雨の中を歩いている傘も立たない、刺さないで、まあ、これ非常になんか、ずぶ濡れになるって非常に悲しいじゃないですか、やっぱりね。だけどもずぶ濡れになって笑ってやるぐらいね、びっしょびしょだよって笑ってやるぐらい、笑い飛ばしてやるぐらい、日常に何かプラスアルファの風景というか、情景とか、心情っていうものを思い浮かべていれば、きっと晴れはいつかは来るわけだし、なんか雨の時だけ悩むっていうのももったいないんじゃないの？まあ、そういう僕はね、歌詞の、解釈というか、そんな感じで捉え直しました。ぜひ皆さんも、どういう、意味があるのかとか、皆さんなりに、解釈してみて教えてください。ということで、歌詞の、解説は以上になります。Just walking in the lane 口笛吹きながら襟を立てずぶ濡れて I'm just walking in the lane I'm just walking in the lane 立ち止まりなぜかと
尋ねてもわからない。 I'm just walking in the lane。 どこか日の当たるところを探したけれど今も見つからない。 So I'm just walking in the laneI'm just walking in the lane。 何にもかも遠ざかる。 I'm just walking in the lane。 大勢秋葉の音楽酒場。はい、ということで今回ご紹介した楽曲は Walking in the Rain、時藤三郎さん、が歌ってます、そして作ったのが、浜田省吾さん、セルフカバーもしております。そして、田村正和さんが、出ています。子供が見ているでしょの、主題歌になっております。まあ非常に雨というものを肯定的に、捉えているというか、雨だからこそ見える景色、それを楽しもうぜ。まあ日々ね、雨は続いていくと思いますけども、皆さんの中でもまあコロナウイルスという雨が社会的な雨として今降ってますけども、だからこそじゃあ見えるものとか、で気づける優しさとか、そういったことにフォーカスしてみるのもいいんじゃないかなというふうに思います。まあ改めましてね、本当に、田村正和さんのご冥福をお祈りしたいというふうに思います。ではですね、ちょっと軽く宣伝というか、まあ何回も、言っておりますけども、今月の、29日に、吉祥寺のプラネット K というところで僕がオリジナル曲を2曲歌うというライブがありますので、まあちょっとしか出ないですね。出演時間はまあ12時から1時ぐらいだと思いますので、まあ詳細等、もし来られるという方は、僕に連絡をください。まあ2曲だし、コロナだしっていうね、今この状況でみんなぜひとは言えないんですけども、ぜひ来てくださいというふうに言わざるを得ないので言います。はい、ということで今回以上になります。ありがとうございました。星を追いかす空。